愛ちゃん。だいぶ前に風邪ひいてから鼻がまだ治りません。もう2年3年。病院の先生からは、こうちゃん出てきた。この鼻水は治らないそうです。でも食欲はいっぱいあって鼻をクンクンさせています。そして自分の大好きなおやつの時はくしゃみして鼻水を飛ばしまくってます。それがめっちゃおもろい。コロちゃん大丈夫？どうした？大丈夫ですか？大丈夫ですか？大丈夫ですか？コロちゃん眠いですか？お腹空いたですか？どっちですか？お腹空いたの？ねえ、眠いんですか？どっち？ねえ、このどっち？お腹空いた？お腹空いた？眠い？両方？ソックス？お腹空いたですか？ねえ、ソックス？お腹空いたですか？君は。ねえ、ソックスも話してくれへん。姫さん？姫もにゃんって言うてくれへんの？ねえ、姫コロちゃんきれいにしてんの？コロは一生懸命削る。大きな体。コロは8キロもしくは9キロです。体の大きな割にはピンクの綺麗な肉球です。じゃーん。めっちゃ可愛いです。一生懸命磨いてます。ねえ、キレキレしてんの？ねえ、コロさん、キレキレしてるんですか？ねえ、するなって言ってんですか？ねえ、くちゅ。はい。くちゅ。その箸。何その箸。だいいね、君は。甘噛みしないね。よいしょ。尻尾派手になってきました。怒ってます。だいぶ機嫌が悪くなりました。今日はこれでさようなら。バイバイ。おじゃんバイバイって。